まだ生まれない？トラちゃん。まだ生まれないか。おっきいお腹だね、そらね。大きいお腹だね。いつ生まれるのかな。もうそろそろ生まれるかな。それ楽。それ一番楽。苦しい？頑張ってね。頑張ってね、そらね。なんかいっぱいだもんね。あ、すごい。ねえ。いっぱいいるかな。元気な赤ちゃんがいっぱいいるかな、そら。ね。元気な赤ちゃんお願いしますね。そうね。ね、そら。そら、かわいいな。ね。